それを記念して番組やリスナーに魅力を感じる企業と月替わりでコラボレーション企画を実施してます。今月も僕たち和牛が担当。そのコラボパートナーは仕事バイト探しのインディード。サーマサーマサーマー、何のやつそれ元ネタ。なんかあったなぁぐらい。その新しい依頼はズバリ転職にスポットライトを当てた企画をやってほしい。その依頼を受け、ただいまメールを募集してるのが、もしも和牛が転職するならおすすめ転職インディード。サマッサッサマーマでやられてんのか。ちょっとね。ということで、インディードは検索窓に自分の気になる条件のキーワードを入力して検索すると、それに合った仕事が出てくるのが特徴、うん、そのインディードを使って、もし我々2人が芸人を辞めて転職するならという仮定のもと、リスナーのみんなに2人それぞれにおすすめの求人情報を探してもらい、それがどんな仕事か。なぜだなぜ起きない。すごい壮大なドッキリだね。そう思うとね、これ普通に聞いててもさ、僕らまあ聞いて待ってたわけじゃん、うん、これは分かんないわ。俺ら騙されるわ。騙されてた。カンさんいたもんな。カンいた。完全にいた今この感じは。いや、ドキドキした。すごいね、なんかドキドキしたね、うん、絶対ね、ドッキリっての分かってんのよ、うん、でもドキドキした俺ね。えだからこの終わった後に、ね、録音したんですよね、カンさんとバシ君とツルちゃん、うん、でそれを今ちょっと流したっていう、うん、先週の録音ですね。だから今本当にやるんだっていう、だからその YouTube のチャンネルから始まったもドッキリ、そういうドッキリでした。壮大な、どうでしたでしょうか。騙されましたかね。